チャルチウィトリクエチャルチウィトリクエ、またはチャルチウトリクエはアステカ神話に登場する水の女神。その名前は翡翠のスカートを意味している。神話によってトラロックの妻、姉、または母とされる。また他の水の神と同様、ケザルコアトルと共に出現することが多い。トラロックと同様に山の中に住み、 時に応じて水をもたらすが、それは人間に良い影響をもたらすことも悪い影響をもたらすこともある。トラロックとの間に月心テクシステカトリを生んだとも伝える。縄族の5つの太陽の伝説において、彼女は現在の前の時代において大洪水を起こして世界を滅ぼしたという。また、1500年頃にアウィチョトルは、 コヨアカンから手のチティトランに水道を引いたが、コヨアカンの主張をアウィチョトルが殺したために、その守護神のチャルチウィトリクエが起こり、水道は洪水事故を起こしたとも伝えられる。メシカでは寒気に水を求めるため、6から8歳の男子をトラロックのために生贄にし、同時に女子をテスコココ中のパンキトランでチャルチウィトリクエのために、生贄にした。暦の上では、 蛇の火の守護神であり、またトレセーナの一の足の守護神でもある。チャルチウィトリクエは、新生児の守護女神でもあり、また病気などから赤ん坊を守るとされた。サンバが新生児を水で清めるときにチャルチウィトリクエの名を呼んで、その加護を求めた。絵文書では、通常、チャルチウィトリクエは、翡翠で飾られたスカートを履き、 また方に1から2本の縦に描かれた短い黒線が描かれる。蛇の頭の兜、と、翡翠の首飾り、胸につけた鏡、または円盤などを着用していることもある。また、チャルチウィトリクエから流れる水に、男女の子供が描かれていることがあり、ここでは明らかに出産の神として扱われている。チャルチウエウェの名では婚礼を司り、エルサルバドルのピ,ピル人の間でも信仰される。 チャルチウィトリクエは、古典季のテオティワカンのフレスコ画に見られる女神に由来するかもしれないが、しばしばトウモロコシの女神であるシン年内し、チコメコアトルとの混同が起きている。ありがとうございます。